青森港に来ました。青森港です。青森来たらやっぱここまで来ないと青森に来た気分になりません。青森港です。青森港、ここにはねぶたの里のガラスもあるんですけど、いいです。 当初八甲田丸のあそこの向こう側の駐車場止める予定やったんですけど、また迷ってしまいました。ちょっと場所が分からずまた迷ってしまいまして、あそこ通ってずっと前通って。ふみちゃんはなぜそんなしてるんですか。ふみちゃん悪いことするからですか。これこの向こうが北海道です。北海道です。いつも車ここへ止めらしてもらって、向こう側から入れませんのでこっち側からやってます。いいですね、青森の港はね。半年ぶりに来てます。あ、鯉のぼりがあそこ船の上にあります。ふみちゃんはうーって言うから口合わされてます。たけちゃんは元気です。よいしょ。ふみちゃん嫌やって外したろ。はい、梅ちゃんもうって言ったらまたつけるよ。梅ちゃんこっちこっち。はい。四国へは。いいですね、青森は。この景色好きですわ。あそこがちょっとしたね、おしっこだけして帰ります。ここ釣りしたら釣れると思うけど釣り禁止です。あっちの方は釣りできるんかな、ちょっと分かりませんけど、風は強いです。体感距離で13度とか4度ぐらいかな。ここで？うん、ええよ。営業時間5時から10、あ、5時って朝の5時のこと？すごいな。6時半です。あ、フードコートみたいになってんの。え、正味市場なん、これ何なの。思い切り引っ張って行け。あんた好きな匂いやんか。いっぱいあんで。これと。
はい、わらっせの前です。わらっせ、ここもねぶた会館と同じようなパフォーマンスなんですけど、ここ最初見た時はものすごく感激したんですけどね。はい、いうことで今からこの建物、ウォーターフロントみたいな建物に入りたいと思います。この前はね、何回もね通ったことあるんですけど、犬連れですから当然入れないということになってましたけど、あーファクトリーということで今からこれに入りたいと思います。よいしょ、はい、入っていきます。なんかね、お土産ね一つずつ買えるんです。こんな感じで1個ずつでも買っていいんです。なんか1個ずつ買えるやん、うん、買える買える。1個ずつ買えるんですね。これ1個ずつ買えるのがいいんでしょうね。